笑顔が最高の薬。パーキンソン病患者さんのチャレンジを手助けするスタンドアップ for PD チャンネルです。こんにちは。私は神経筋認定理学療法士かつケアマネージャーでもあるいでちゃんです。このチャンネルでは主にパーキンソン病に効果のある運動や日常生活の過ごし方をご紹介しつつ、パーキンソン病に関わる知識なども分かりやすくお届けしていきます。現状の運動機能の維持のためにも動画を患者さん同士で共有したり、一緒に運動をしてご自分のために長く続けていっていただきたいと思います。継続的に動画を見て運動をしたいなと思ってくださった方は、ぜひチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。そして公式 LINE ではどの運動をどれくらいやっていくべきかをリマインド的にお伝えしますので、このチャンネルの概要欄にある公式 LINE リンクから登録をお願いします。パーキンソン病の知識第2回目となる今回は大脳基底核の機能です。前回、パーキンソン病は大脳基底核の中脳黒質ドパミン性神経細胞の変性を主病変とする変性疾患であるとご説明しました。今回はそもそもその大脳基底核とは何ぞやといったところをご説明したいと思います。大脳基底核の機能を知り、だからパーキンソン病ってこんな症状が出るんやなとか、だから運動が重要なんだなとか、実感を持ってスポーツ、ダンス、太極拳やリハビリに取り組んでいただけたらと思います。では始めていきます。これは脳の側方から見た断面図ですが、大脳基底核とは脳の中心に位置しています。こういった配置もあり、基底核は脳の各所との接合拠点となっています。前頭葉や辺縁系といった脳の他の部分とループを作って共同で様々な機能を成しています。では、そのループについて簡単にご説明していきます。一つ目は運動ループです。前頭葉の一次運動野というところとのループを運動ループと言いますが、このループの機能は、ある運動を開始する前に適した姿勢をまず作って、そして運動を実行する。姿勢を良くして運動を実行する機能を持っています。このループの機能が低下すると、運動を始める前に必要な姿勢を整えられない、運動を始められない、または運動の始まりが遅くなるなどの症状が起こります。二つ目は認知ループです。前頭葉の前頭連合野というところとのループを認知ループと言いますが、このループの機能はそもそも運動を起こす意思を生み出す、意思の発動、意思の決定を行う機能を持っています。このループの機能が低下すると、注意や集中力の低下、意思決定や問題解決能力が低下します。何か新しい物事を始めるときにどれがいいのか判断できなかったり、結局始められなかったり、行動の開始に不具合が生じます。三つ目は辺縁系ループです。大脳辺縁系というところとのループを辺縁系ループと言いますが、このループの機能は人間の本能行動に関わっています。具体的には、ある物事に対してのいいな、嫌だなと感じる情動や何かを始める動機づけに関わっています。このループの機能が低下すると、感情のコントロールが難しくなり、怒りっぽくなったり、活動に対する意欲が減退したりします。パーキンソン病の場合、基底核に変性が生じることで、
すべてのループの機能が低下します。つまり、動作の開始が遅くなるだけではなく、そもそも動作しようという意欲が湧かない。始めようと思っても何を選んでいいのかわからず始められないといった一言で言えば億劫さ、面倒だという状態が病的に引き起こされます。これはあくまでパーキンソン病による一つの症状ですので、ご自身が怠慢であるわけではありません。自分を責めないようにしてください。そしてこの症状に立ち向かうためには、少し無理にでも自分を奮い立たせて何かを始めることが大事です。心の中では面倒だけど、本当はやりたくないけど、と思っていても構いません。YouTube で一つ体操してみようでもいいし、今日は一回玄関の外に出て日向ぼっこするでもいいです。その積み重ねが大事です。お疲れ様でした。今回は大脳基底核の機能についてご説明しました。この動画の内容は私がパーキンソン病患者さんとお付き合いするようになって一番お伝えしたかった内容になります。患者さん同士でお互いに励まし合って楽しく運動を続けていきましょう。それではまた次回お会いしましょう。